山梨志村大河選手です。初日などは3番手から伸びていらっしゃいました。準決勝も2着でしたけども、ご自身で手応えなどいかがですか？そうですね、思いのほが良くて良かったです。準決勝は候補になるような展開もありましたけども、そのあたりはどうでしたか？もうもがき合いになってたんで、あとはもう まくりになるか、あとコースを見極めるか、それだけです。はい。決勝戦ですが、関東多く勝ち上がりました。志村選手、どう戦いますか？そうですね、今日の準決同様、藤原さんが自力なんで、その後ろで頑張ります。では最後に決勝戦の意気込みをお願いします。はい、明日も一生懸命頑張ります。応援お願いします。